城山町は神奈川県の北西部、津久井郡に属していた町。2007年3月11日に相模原市に編入されて、住所表示は相模原市城山町となり、相模原市城山町地域自治区を構成する。相模原市が2010年4月1日に、政令指定都市に移行するとともに、同市緑区の一部となり、前日の3月31日に、 地域自治区は廃止された。古くは相模川の水運で栄えた町であるが、現在は東京都心から4 5トルほど、横浜市の中心部からは3 5トルほどのところにあるという地のりから、合併以前からベッドタウンとして旧相模原市域から連続した市街地を形成している。相模川が城山ダムでせき止められてできた津久井湖や、 本沢ダムのダム湖があることで知られる。津久井郡四町の相模原市への合併の過程で、一年弱の愛が相模原市の本体と飛び地に挟まれた町となったが、相模原市への編入合併をしたことにより、相模原市本体よりも面積が大きかった飛び地が消滅した。相模原大地が関東山地に変わろうとするところにある。町の南部は、 関東山地の一角をなす丹沢山海の北東端であり、町の北西部は高尾山に連なる山や丘陵が広がっている。その間を縫うように町の中央部を相模川が南北に流れている。町の東部は相模原台地の北西端を占め、東隣の旧相模原地域の橋本地区及び大沢地区に続く。北部境界の大部分は境川であり、 東京都町田市北西部の境地区に隣接する。相模川は町の西部に建設された城山ダムによってせき止められて津久井湖となり隣接する旧津久井町の川に続いている。境川支流の本沢最上流部の宿には本沢ダムが設置され津久井湖から汲み上げられた水が貯められている。会派の厚生町議会の組織小学校。 中学校高等学校一般国道都道府県道、ありがとうございます。